お月さんです。もうすぐ夜明けです。大チャンネルライダー。大田原市瀬場原にあるラウンドアバウトからスタート。止まれでなく譲れです。信号はありません。十分に安全に考慮し、早朝での通行をしています。初めて経験する交差点です。ぐるぐる一方方向に回ります。出たいポイントが来たらそこから抜けます。ラウンドアバウト環状交差点でした。黒羽暮らしの館でトイレタイムです。ラウンドアバウトから約5キロのところです。暮らしの館です。今日は今年最後の桜見を兼ねてのツーリングを計画しました。目的地は福島県の三春町にある三春の滝桜です。国道294号線から左折して白河市街地に入ります。ここを左折して国道4号線に入り北上します。郡山市です。郡山大越線から右折して郡山美術館通りに入ります。郡山駅の下を潜ります。右手が郡山美術館です。ここを左折します。ここを左折し須賀川三春線に入ります。ここを右折して郡山大越線に入ります。途中三春ダムに立ち寄ります。三春ダムです。
三春トンネルです。この辺りから滝桜の行き先看板が点在しますので、道案内は割愛します。滝桜の駐車場です。以前来た時は配管料はなかったですが、現在は300円です。画像は加工してあります。滝桜までのイメージ画像です。通りには野菜、味噌、山菜などなど販売しています。駐車場から滝桜まで約300メートルあるそうです。日本の三大桜の一つです。樹齢推定1000年超えだそうです。桜には菜の花がつきものですね。ここまで結構登ります。ここの桜もよろしいですね。しかし見事です。出口エリアです。お土産店ブースです。観光地あるあるです。結構程よい運動になります。桜湖です。複数のダムがあります。綺麗です。
春田大橋です。途中、記念撮影。地蔵桜に立ち寄ります。三春町近辺にはすだれ桜の名所が多いです。意外です。空いていますね。紅しだれ地蔵桜です。三春滝桜の子孫みたいです。国道6号線バイパスです。まるで高速道路のようですね。降ります。海岸線を走ります。豊間四津倉線です。塩谷岬です。塩谷岬灯台です。美空ひばりさんの歌碑です。ひばりさんの歌が流れています。小名浜に向かいます。
いわき、奈良、三重に到着。アクアマリン福島。画像を加工しています。いわき、奈良、三重商店街。日立バイパスに入ります。日立バイパスで失礼させていただきます。ご視聴ありがとうございます。